いつもありがとうございます。ニニニットです。今日はですね、こういうアクリルたわしの作り方を、ルーパルフレンドナナちゃんでやってみたいと思います。これは私キッチンでね使ってたのが汚れてきたので、棒針でやったんですけれども、同じ模様でやってみたいと思います。画面の上に載せますけれども、こういう編み図になります。とても簡単なレース模様です。で、よくこの編み図を、眺めていただいて、これ二模様になってますけど、一模様8目で繰り返しになるんですけれども、8番目の目っていうのは何もしません。で、ですからレースは1目から7、この7目の部分がレースの部分になります。で、4番、これが黄色くしてありますけど、この4番センターです。これも何もしません。で、最初はこのセンターの両サイドに掛け目で、右側 に来るのは左側が掛け目なので、左上2目一度で、左側に来るのは右側に掛け目が来るので、右上2目一度それが、1、2と編んで、次1目ずれます。それから、1、2、3、4と編んで、今度はセンターから1つ飛んで、右上2目一度の掛け目、2目一度が中に入ってきます。そしてこちらは、左上2目一度の掛け目。結局掛け目が左に来る場合は、棒針なさる方はご存知だと思うんですが、通常掛け目が右に来る場合は右上2目一度、掛け目にあった目が表側に立つ形ですね。で、左に掛け目が来る場合は掛け目にあった目が立つんで、左上2目一度になりますね。で、こういう形で、で、次が掛け目がセンターの両サイド、2目一度がセンターの両サイドに来て掛け目です。そうするとこういうふうに、これは左上2目一度の掛け目、掛け目の右上2目一度、1、2とずれますね。で、次、裏表裏と3段編んでから、今度は掛け目の右上2目一度、左側は左上2目一度の掛け目、それが今度また今度は逆に中にずれるという形ですね。で、今日はこれ3模様をしてますけれども、2模様でやらせていただきます。で、こちらの方はガーターが2、4と 4段ですね。2山ガーターで、こちらに3目のガーターを取ってますけど、こちらも編み機の方は時間の関係で、2目、そうですね、3目にしましょうか。4段2山ぐらいはやらないとあれなので、で、直接印を書いていきます。鉛筆とまとまるくんです。消しゴムのカスがポロポロ落ちない消しゴムですね。で、まず1つ目の模様、ここのセンター、これをセンターにします。直接書きます。私は C と書きます。センターの場合、これが4番目の針ですから、1、2、3、4、5、6、7、8番目の針、これ何もしない針です。で、またここが8番目
ちょっと待ってください。これだと目数が34567、あ、ダメだ、こっちから考えないとダメですね。ガータちょっと二目にさせてください。4段ガータするときってだいたい3目ぐらいのガータがいいと思うんですけど、3目にしましょうか。じゃあこれを何もしない針、8番目に当たる針ここに1つ入れておきます。1、2、3、センター5が C で4、5、6、7ここが何もしない。ここが何もしない目ですね。1、2、3、4ですね。8で間にですから何もしない針が入ってくるということですね。1、2、3、4これがセンターです。センター5、6、7、8これが何もしない針で、1、2、3とガーターということはこの2目ちょっと省きます。こういう形で1、2、そうか、抜き糸左側から入れた方がいいですね。ガーター作る時、自分がやりやすい方にからをやりやすい方向を考えて、あらま、入るスペースがない。大丈夫でした。これで、ではまず抜き糸入れます。抜き糸、あれどうしちゃったかな。抜き糸、抜き糸、白い糸入れてもしょうがない。まあ今日は特に目印じゃないので、あれ今用意してたんですが、下落ちちゃった、あ、ありました、ごめんなさい、下に落ちちゃってた。はい、これ抜き糸ですね。ちょっと暗いかな。で、少し拡大します。こんな感じで大丈夫でしょうか。では抜き糸の端に、抜き糸の端に何かで重りをつけます。そして正しく糸口に入れて静かに1段です。入りました。そうしましたら端の糸と一緒に抜き糸止めます。こちらも止まってますね。で、今日はこういう極太のアクリルゲートを使います。ではまず作り目からですね。今日は今日はこういう作り目しましょうか。こうしておいて針を抜くっていう、一本飛んだ針に渡しておいて抜きますね。しっかり抜き糸を通します。これ抜き糸がでも抜けにくいかな、この作り目は。
まあ、作り目はいろいろあるので、私のチャンネルであれば、再生リストの機械編みの基礎を参考にしてください。最後は1本ですから、その針自体に入りますね。はい、こういうふうにして、さあ、編み目ダイヤルがどうかな、ちょっと両端もおもり入れます。で、この端の糸、抜き糸と一緒に留めてください。こういうちっちゃいものを作りながら練習すると、出来上がる達成感があっていいですよね。できるだけ編み地、こういう時出した方がいいですね。目が浮いてない状態に、目が浮いてないかどうかに気を配ります。ちょっと何かが邪魔してる。はい、では、はい、1段来ました。そうしましたら、どのやり方、このやり方にしましょうか。すべての針1番いっぱいに出しておいて引き上げです。それぞれ編み、それぞれの編み機でブラザーの金属の編み機は、キャリッジの左側にありますね。このルーパルはブラザーですけど、両サイドにあります。で、こういうふうにして滑ります。それでこうやって、こういうやり方やってみましょうか。編み始めは特にやりやすいです。この糸をこういうふうにして、下からくぐらせて、こういうふうにいろんなものが引っかかってない状態で、目の後ろに持っていきます。目の後ろ、こういう状態ですね。で、ちょっとテンションで糸のたるみをなくしておいて、今日はこれでやってみようと思います。ちょっと端の目はちょっとこれやらなくてもいいんだけどな。よくガーターって編んだら滑りますよね、手編みもね。そういう形でやってみましょうか。両端の目はやらないでしてみます。どうかな、上に持ってきてる方がやりやすいかな。上にある方がやりやすいですかね。もう始めちゃったから4段目で上に持ってきてやってみますね。針の頭で、左手で針を下げますね。こんな感じで、フックにタッピを入れて針を下げて、左手で針を下げていって、ベラ、これは表、裏側の表から見るとこれが裏目になりますね。
こういうアクリルタワーチ本当にね、コンロの上とかよく汚れが落ちるし、お風呂の浴槽洗いとかね、ですぐ乾くし、結構それぞれの用途に応じた大きさで作って置かれるととても重宝します。ただね、模様編みを練習するより完成して使うっていう達成感があっていいですよね。やっぱ上を渡した方がいいのかな。編んで直すっていうのもあるけど、どのやり方がいいでしょう。がいいかな。4段目でやってみよう。上に渡すやり方で、また編み機によっても違うと思うんですね。それこそ浜中リードルだったらこんなことする必要ないですね。針の位置をね、動かせばいいだけだから上に乗ってる針の位置をね、裏目の方に動かせばいいだけだから。ただどうだろう、レースはちょっと、ああ、目を移す分には大丈夫か。縄編みがちょっとね、やりづらい感じがしましたけど、ここは編みますね、端でも。はい、それで今度はこの端の目を出しといてみます。棒針と同じ考え方ですね。編んだら次編まずに滑るという、はい、こうしておいて、次がまたガータなので引き上げで戻ります。今度この状態でやってみましょうか。この方がいいのかな。で、端の目は編んだので編みません。やっぱこの方がやりやすいかこう引いてくるとね、糸が上にあるから。もう両方のやり方される方があるんですよねって言っても、下に渡すのはお一人ぐらいしか見たことないかな、海外の方で。アクリルゲートはね、100均ででも結構大きい玉で売ってるので、ただ 4.5 ミリはどうかな、編みづらいかもしれませんけど、 4.5 ミリも一目置きに針を出すと、まあ、針自体はのフックはちっちゃいですけど、9ミリみたいな使い方ができるのでね、こういうものの場合
いいと思います。私は最初の1台がシルバーリードの SK280 だったので、なんか 9mm だと見やすそうとか思って、まだいろいろ何も本当にできない頃に試してみたりしてたことがあります。YouTube で見てね、4.5mm 一本機に出したら 9mm みたいに使えるんだって何かの動画で知ってやってみてたことあります。でよくお話しすると思うんですけど、結構タッピの操作をするって、右利きの方だったら右手、左利きの方だったら左手になると思うんですけど、それ以外の、今私だったら右利きなので左手ですけど、の働きも結構左手を上手に補助的に使ってあげると、こういうふうにね、いいと思い、やりやすくなると思います。何でも試行錯誤ですよね。こちらの端の針は目は前の段です。編まずに滑ったので編みます。2目かかってるはずです。編まない状態でね、かかってるので、おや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 。これが滑った状態ですね。下で編んだのと渡った糸。トウモリさん、これが編んだ目ですね。それからこれが上を渡っただけの目。はい、できました。こんな感じで、ですから端の目はキャリッジのある側、必ず引き上げのままにしておいて、キャリッジのある側を必ず出して、反対側は引っ込めるという形でやっていきます。ではここがセンター、ここがセンターです。最初は編み図の通り、センターの隣が掛け目になります。でこの掛け目にかかってる目が編み機の裏側、表になる裏側から見て前に出るように2目一度を作ります。ですから、右側でしたら右隣の目を掛け目を作る針に移して2本一緒に右側に移動します。で今度こちら、この2本ですね。掛け目がここ、この掛け目にかかってる目が編み機の裏側、表から見て前に来るようにこういうふうにしておいて戻します。こうすると表側で目が立つことになります。 こっちも一緒ですね。こことここ、ここが掛け目、掛け目にかぶせて戻す。あ、ちょっと編み地が硬いな、これちょっと大きくします。で本当は実際に編む前に試し編みで適切な
編み目ダイヤル決めてください。はい、これで2段です。あ、硬いな、ちょっと目がちっちゃかった。ね、ちょっと目がちっちゃいんですね、ここね。ここはこの端は編みます。で、編まず出して編まない状態にします。で、反対側は引っ込めます。はい、ちょっと大きくてもいいかな。まず忘れずにキャリッジと反対側引っ込めてキャリッジ側出します。次はこの掛け目の位置が両サイド中心より外側にずれます。ここが掛け目です。ですからこうなりますね。掛け目は前の段でここが掛け目だったので、今度ここが掛け目。隣から移しといて戻します。こちらもこの掛け目がここにずれます。掛け目に隣の目をかぶせておいて中心より外側に出します。こちらもこの掛け目の次、ここが掛け目、そうですね。はい、できました。で、この段は1,2,3,4と4段編みます。おっと、中途半端に出てるとこうなりますね。端の目、キャリッジのある側を出します。はい、今度はセンターの、ここがあれ、センターずれてない、これちょっと待ってください。センターずれたかも。もうこれで合わせるしかないな。ごめんなさい、センターがずれてる、ここなのに。あ、で、私これガーター忘れちゃいました。これはでも端の処理してるんで、まあ、これですいません。ここをセンターにしちゃってますね。本当はこっちだったんだ。これセンターとして、もうこれで来ちゃってるので、これをセンターとして、この1,2番目、センターから2番目、1,2番目、これが2目1度になって、その両隣が掛け目になりますね。で、この掛け目が表に出るようにして2目1度を作る。今度はあのセンター側に2目1度が来るっていうことになります。センター、ここが2目1度が来ます。だから違いました。掛け目にかぶせてこうですね。こちらセンターがここ、これも一つずれてるから好都合でした。1,2、これが2目1度、これが掛け目になります。だから2目1度になる目を掛け目になる目にかぶせておいて戻します。で、センターの1,2番目、これが2目1度、これが掛け目。2目1度の目を掛け目の目にかぶせておいて戻ります。はい、できました。これで掛け目のになる針が引っ込んでないのを確認して、1、端の目、2の針、もう端の目すぐやった方がいいですね、こういうのをやるとき。結局あのカールちょっとカールしづらくなるわけですよね、こうして。
次はセンターここで、この両隣が二目一度になります。で、その隣が掛け目です。ですから、まず二目一度の目を掛け目にかぶせて戻します。ここが二目一度。二目一度の目を掛け目にかぶせて戻る。で、こちら、センターここで、前でこの二目一度ここでした。今度は一つずれます。ここが二目一度。二目一度の目を掛け目になる目にかぶせて戻る。こうですね。で、次の模様を続けてやった方が模様のつながりがわかるかな。1、2、3、1です。これ目が浮いてる状態です。1、2、3、4、結び目が来ました。こういう場合、結び目をこう避けてあげるといいんですけど、ちょっとこれはこの結び目は大きいな。それでまた繰り返しになりますね。最初のところから、ここをセンターにしたんで、私が両隣が掛け目ですね。最初は二模様目です。二目一度の目を掛け目の目にかぶせて戻ります。これで2段。ちょっとこれ避け方ですね。ここ結び目あります。結び目の部分ちょっと引っ張ります。そして編みます。そうするとこういうふうに、ここはもう編んじゃおうかな。ちょっとね、ここはちょっと特別なあれでちょっと編んじゃいます。で、こういうところは重りを加えます。あんまり近くても。次、ここが掛け目。透明が落ちちゃった。で、ここは4段いきます。前半の模様と模様の間4段ですね。今度は逆転してセンターの1、2番目、ここが2目一度になって、その隣が掛け目です。2目一度の目を掛け目になる目にかぶせてから戻る。センターがここ、ここが2目一度。1、2番目、これが2目一度です。これで針を揃えます。
はい、最後のレースです。センターはここですね。その両隣が2目1度ですから、こういうふうにかぶせて戻ります。ここが2目1度、こう向きが逆転して、あのダイヤモンドのような模様ができるわけですね。センターここです。ここが2目1度、これで一模様できたことになります。今度は引き上げ解除します。で、1、2と編んで、編んだ目を直す仕方で、ガーター4段、あ、最小のガーターにしなきゃいけなかった。通常はこうやって下の段に入っておいて抜いて、こうですね、下の段に入って針を抜いてほどいて、こうやって直しますね。それをもしこれができたら、もう最初からこの段に入ってピンポイントで力を加えておいて、こうですね、この目だけに両サイドの目が動かないように工夫をして、左手が大事です。これでもいいですね。こうやって外して、こう入って、左手でね、この一目だけにを引っ張っておいて、ただ私はもう大体この一目を直す場合こうやります。これをやる場合、あの重りはつけたままの方がいいと思うんですけど、これも編み機によるんですよね。一番ベストなのはこうやってピョコンピョコンと外して、ピョコンと戻す。ピョコンとピョコンとピョコン、あ、糸が絡んじゃう、ピョコン、まあやりやすい方でこうするか、一つ下に入っておいて針を抜いて、こうやって丁寧にやるか、こういうツールがいいんですよね。すごいいびきですね。弟くん。
やっぱり引き返しにして上を渡してやるのがいいかな。まあそれぞれだと思います。これで本当はもう1、2と編んでもう1回あのタピ返しなんですけど、もうこれで目を閉じたいと思います。これはそうですね、これ目を大きくしてませんけど、このやり方でやってみましょうか。これは糸口にない方がいいのかな。こうやってね、手でこの目の閉じ方は手でできますね。こういう糸だと特に。さすがにこの時は重りは外した方がいいと思います。お掃除のシーズンが来るのでね、私はあんまりお掃除って思ってないんですけど、シーズンが来るっていうか、もう始めておられる方もいらっしゃるのかな。近所の方なんかもう一遍にはね大変だからって言って始めておられましたけど、これを使ってやる場合は針を出さない方がいいですね。これっていうのは目移しですね。まあもうでも出しちゃったんで、これ出しとかない方がいいのかな。私あんまりこの櫛刃を使った目の留め方っていうのをいつもやるので、これでも櫛刃ないですよね。まあでも自分で編んだので、お掃除張り切ってなさると楽しいですよね、きっと。私はね、令和元年5月に令和になったんですね。言語が変わって、でもそうだな、なんかあんまりその新しい言語に変わったとか、心機一転とかってそういう風な意識することもなく、もうすぐ令和元年が、私の令和元年が過ぎようとしてます。でここですね、そっか、続いてやってみましょうか。これはかぎ針でやったんですけれども、こうぶら下げられるようにね、お風呂とかよくうちぶら下げてますけど、
これはあれですね。23こういうふうにしといて。滑り片側滑って片側を滑りに入れたらいいのか。滑りのない場合はそのまま編んじゃっても大丈夫だと思います。平編みにして片側滑ります。でこれはちょっと目ちっちゃくしないとダメですね。編んで滑る。目落としちゃった。ちょっともっとちっちゃくしよう。編んで滑る、編んで滑る。アイコードですね。で、適当なところに止めて、これ目を通しちゃった方がいいと思うんですけど、一箇所ぐらいでいいかな。編んじゃって大きい目にして、滑りになってた。はい、これでもう締め方でもいいと思うんですけど、でここちょっと整えると、どうでしょうか。はい、では抜き糸外します。外しにくいかもしれない、作り目の種類が。そうでもなかったですね。はい、抜き糸は絡まないように気をつけて使います。さてどうでしょうか。こんな感じですね。ちょっと手抜きをして上が1段でもう作り目しちゃいましたけど、まあ1段というか1、2っていう感じですね。でこの端の目がちょっとねこんな風で、ただのメリヤスほどこうならないということですね。あ、そうか、こっちになっちゃった。はい、こちらが棒針。棒針もねザクザク編んで楽しいですけどね。こちらが
かぎ針で、あ、かぎ針ではないです、編み木で編んだ アクリルたわしです。アクリルたわしか。はい、以上です。